はい、今ですね、お昼を回ったところなんですけど、これからね、ホテルにチェックインします。私たちはこれから日本に引っ越すんですけれども、パッキングが全部終わってしまっているので、家にはいるんですけれども、家具が全くない生活を1週間送っていました。やっとね、ホテルに行けるね。うん、でホテルにはまあ6日間しか滞在しないんですけど、ホテルに6日間滞在して日本に行きます。まあ、6日もねあるので、あの結構家から調味料とかそういうものも全部持ってきてます。でこのホテルにはですね、食器とかあの家具とかがついてるので、まあもうねキャンピング生活をしなくていいかなという感じです。行ってみよう。家でのキャンピング生活で一番辛かったのは、寝る場所がすごく狭かったことです。テレビももちろんパッキングして家にはなかったんですけど、テレビとかは iPad とかで代用ができたので、そこまで困ることはなかったです。意外と大変だったのが、リビングルームからソファーがなくなったことでした。やっぱり座る場所って必要だなとすごく感じました。はい、じゃあホテルに着きました。行ってみて、行ってみて。すごい、けいちゃん、あのすごいね。こんななんだ。すごい。ちょっと靴が長い。おー、わー、クオー。あ、テレビもついてる。よかったね、テレビ。おお、ベッドルームも2個ついてるんですね。すごーい、こんななんだ。ここにもね、テレビがついてます。ちゃんとクローゼットがある。あ、すごい、ここは、あ、ここはね、トイレですね。こんな感じです。あ、普通のアメリカっぽいんですけど、うるさいな、これ。すごいうるさい。なんだろうこれ。換気扇がうるさい。あ、ここに、洗濯機もついてました。けいちゃん、ホテルどう？いいね。お家みたい。お家みたいだよね。あそこくつろいでるのね。よく何してんの？荷物もね、全部入れ込み終わりました。あ、ここにはもうフォークとかも全部ついてますね。こっちにも、おー、いろいろ入ってます。こんな感じですね。お鍋もここにあります。で、こっちが電子レンジですね。はい、ここの上の段にはコップが入ってます。で、お皿もね、すごいいっぱい、たくさん、いろんな種類がありますね。こっちには包丁とまな板があって、こっちもね、こんな感じで入ってます。まあ料理をするのにね、全く困ることはなさそうです。食べ物はさっき、まあ6日分というか、こんな感じで買ってきました。卵も残り物とかあのもう向こうのお家から持ってきたものを持ってきました。やっとお家でのキャンプ生活が終わって、こう家具ありのね、生活が戻ってきました。まあここにはね、さっきも言った通り、6日間しかいないんですけど、だけどまあこれで、ちょっと快適なね、生活ができそうです。もうマークがね、さっき言ってたのが、やっとインターネットが、普通のインターネットで暮らせるねって。私たちが住んでた家のところは、インターネットの回線が全然通ってなかったので、あの本当に、もうすっごいちょっとありえないぐらい、遅いインターネットを使ってたんですね。で、私のこの YouTube のビデオとかも、10分の YouTube ビデオを、こう YouTube 上にね、アップロードするのに、本当にね、丸々1日かけて、こうアップロードしているような状態でした。普通のね、インターネットの、こう、速さだとどれぐらいなのかなっていう感じもしますね。新しい生活に、まあ、ウキウキしています。もう本当に。もう本当に生活の質がね、どんどんこう、東京に行けば上がるので。ホテル暮らしの6日間はお友達と公園で遊んだり、プールで遊んだり、たくさん思い出を作りました。
できたできたちすごい。というわけで今回はジョージア州で泊まった家具付きのホテルのクイックツアーでした。気に入っていただけましたらぜひチャンネル登録と高評価ボタンをよろしくお願いします。それでは皆さん Have a great day!